画面を振動させること、これは大きなショックを表現するのにうってつけなので、どんどん織り込んでいくべきかと思います。私も夢の泉の物語から多用しており、重要視しています。画面が見えにくくなる可能性もあるので、やりすぎには気をつけなければなりませんが、まず方法として大きく2通りあると思います。カメラを動かす方法と描画後の絵を動かす方法。前者は 3D 空間でカメラが動くもの、これは遠方の絵があまり動かなくなる可能性があります。後者は画面全体がしっかりと揺れます。 UI も含めて揺れることになりますが、揺れた分黒ブランクが画面の隅に出る可能性というのは考えなければなりません。よく使われるのは前者でしょうけれど、奥行きのある画面でほとんど揺れないなんてことも起こり得るので、中視点をいかに動かすのか考える必要があると思います。なお、中視点とはカメラが見ているポイントのこと。カメラとシンクロして振動させたり、むしろカメラより大きく動かすことも考えられるかもしれません。遠くにいる中視点がちょっとだけ動いても、あんまり動いているように見えないですからね。スマブラの画面振動はいくつかのパターンと工夫があります。昔からですが、大、中、小、微振動で継続するなどパターンを設定できます。大、中、小は単にスケーリングしているだけではなくて、振動のパターン自体を変えています。とりあえず見てみると、これが弱、縦揺れしかしていません。これが中、横揺れも加わっています。これが強、中途と差が分かりにくいかもしれないけど、さらに振動しています。継続性振動、地形の振動などを伝える縦振動、こういった地震はあんまり縦横に触れない方がいいですね。実装の工夫としては、カメラの寄り引きによって振動の大きさを変えています。違和感がないようにすると、画角にも影響するので、どこでも程よい振動になるように調整されています。例えばフラットゾーンなど一部のステージの場合、画角がかなり絞られているため、そのままだと画面振動がかなり大きく出てしまうので調整しています。振動は最初に強く、だんだん収束しているように作られています。単に渦巻きのような形ではなく、心地よい程度にランダム性を持たせています。など、昔はマウスをぐちゃぐちゃぐちゃっとそれらしく動かし、その動きをベースにして作ったこともありました。画面振動がないゲームってかなり味気ないです。攻撃時の微振動でさえこんなに印象の差が出てしまう。画面振動は頻繁に見るのがらしい、効果も高いです。ポリゴン表現では適切な振動を得られるのはなかなか難しいところもありますが、手応えをぐっと増すので、ここに凝ることは大事かと思いますね。